ようこそサウンドデザインラボへ。 DK です。今回は第6回サウンドデザインラボチキチキ視聴者さんのボード診断会やっていきたいと思います。今回の解説のポイントは3つ。1つはできるだけ多くのボードを紹介するって、もう1つは遠慮なく辛口で診断する、そしてあと1つは重箱の隅をつつく。大好評ボード診断会も今回で6回目を迎えました。毎回オープニングで回を重ねるごとにボードのクオリティが上がってるっていう話をしてるんですけど、今回もまた力作のボード画像を多数送っていただきました。皆さん毎回多数のご応募ありがとうございます。でもね、クオリティが上がると困ることもあるんですよ。っていうのがもうボード構築の基本的なところに関してはツッコミどころがないボードが多いんですよね。ということで今回は皆さんからご応募いただいたボードを遠慮なく辛口で重箱の隅をつつくようにいやらしく診断していこうと思いますので、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いします。またこのチャンネルでは機材の使い方や音作りに役立つ情報もたくさん配信してますので、気になった方はぜひ今のうちにチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。では診断会スタートです。1枚目はユートピアさんのボードです。応募メッセージを紹介します。こだわりのポイントはフリーザトーンの SL スリムを使用している点、スイッチャーのループを1つ余らせてアディショナルループを作っている点、インレット1つ刺すだけで全ての電源がつく点、学生だけど彼女を諦めてほとんどの給料を機材につぎ込み妥協しなかった点、ということで1つずつ見ていきましょう。まず SL スリムを使ってる点なんですけど、これは SL スリムを使うとここまでペダルを詰められるぞっていうのの参考になるボードではないでしょうか。ここまでの詰め込みは SL スリムを使わないと不可能ですよね。続いてアディショナルループなんですけど、アディショナルループって言い方かっこいいですね。ぜひパクらせていただきたいと思います。で、おそらくジャンクションボックスの3番4番端子がそれ用のループになってて、ここにエフェクターをつなぐことでボードに入れなくても拡張できるってなってると思うんですけど、この使い方はいいですね。っていうのが4個口のジャンクションボックスって4ケーブルメソッドをしないと端子が余るじゃないですか。それをアディショナルループとして使うってやり方はぜひ皆さんも活用していただければと思います。続いてはインレット1本刺すだけで全部の電気がつく点ですね。これはね、ボード構築でかなり大事なことだと思います。やっぱりボードが大きくなったりとかシステムが複雑になればなるほど必要な電源が多くなって、場合によってはボードを起動するのに3つ4つアダプターを刺さなきゃいけない場合もありますよね。でもそうなるとセッティングに時間がかかるようになるじゃないですか。ボードにロマンを詰め込むのはプレイヤーの自由だと思うんですけど、その自由のために他のメンバーの時間を奪うのは許されないと思うんですよね。なので DK もボードを組むときはいかにセッティングを早くできるかに注力するし、特に電源に関してはできるだけインレット1本で起動できるようにしています。で、あと1個、機材に妥協しなかったってところなんですけど、本当に機材に妥協すれば彼女できたんですかね。まあ確かに機材に妥協しないって大事なことではあるんですけど、それ以上にバンドマンってモテてなんぼなんでね、ぜひ次はモテることに妥協しないようにしていただければと思います。ご応募ありがとうございました。続いてはブンブンさんのボードです。こちらは一見シンプルに見えて結構使い勝手がいいように練られてあるボードですね。キーポイントは SL2 で、こちらがバッファと歪みのオンオフを瞬時に切り替える役割を担ってるみたいです。あとこちらのフットスイッチは JC を使うことを前提にコーラスのオンオフ用スイッチとして置いてるらしく、シンプルに見えても自分の使用用途をしっかり理解した上で組まれてあるボードだと感じました。で、このボードのポイントなんですけど、ポスコンを固定するのに100均の挟み込み式スマホホルダーが使ってあることです。これ一時期 Twitter で流行りましたよね。ポスコンの固定方法って最近のものだと直接マジックテープを貼れるようになったんですけど、旧型だと結構苦労しますよね。固定方法はプロビデンスのプレートを使ったりとかいろいろやり方があるんですけど、このスマホホルダーを使った方法も簡単で便利だと思います。あと編集の都合上で申し訳ないんですけど、応募はできれば16対9の画像で送っていただけると助かります。その他組み方に関しては特に悪いところはないように見えますね。ただ1個気になったとこはここですね。高さのバランスでフットスイッチが若干踏みにくいんじゃないかと思うんですよ。なのでもしここが踏みにくい場合は上に 006P 電池を置いてテープを固定するっていうヤンか猫モッドを試していただければと思います。あといただいた質問で、このボードの前にワウペダルとバッファーを置きたいんですが、 DK さんはトゥルーバイパスのワウプラスバッファチューナーを入れるか、バッファードバイパスのワウプラスこのままのチューナーを使うか、モデファイでトゥルーバイパス化したワウプラスバッファチューナーを入れるか、どれが一番音が良くなると思いますかとあるんですけど、これ個人的には一番目がいいと思います。ただワウの好みもあるんで一概には言えないところもあるんですよね。で、いろいろと考えてみた結果いい方法がありました。それがエキゾチックのワウを使ってチューナーをピッチブラック X にする方法です。というのがエキゾチックのワウだとトゥルーバイパスの上に音を細かく調整できるし、ピッチブラック X のバッフは現行最強だと思ってるからなんですけど、もしエキゾチックのワウはちょっとということであれば3番目を選んでピッチブラック X を使ってください。あとこの時チューナーの DC アウトで電気を供給してもいいですかっていう質問もいただいてるんですけど、これ最近結構聞かれるんですよ。これに関しては特にチューナーから供給すると質が悪くなるということはないんで、チューナーから供給してもらって大丈夫です。ご応募ありがとうございました。
続いて3枚目はディアさんのボードです。こちらはグランドループに気をつけて配線しましたとコメントをいただいてるんで、ちょっと見てみましょうか。気になるのはここの上の部分ですね。特に真ん中のペダルは上側に DC ジャックがあるんで、ここに2本 DC ケーブルが通してあるんですよ。で、1本は真ん中のペダルに入ってて、もう1本は画像だとどこに入ってるかちょっと分かりにくいんで、この真ん中のペダルを中心に見ていきたいと思うんですけど、まず DC ケーブルがこう入りますよね。で、パッチケーブルがこう繋がってスイッチャーに伸びていきますよね。あとパワーサプライから他にもケーブルが伸びてるんで、じゃあ BD2 で見てみましょう。 BD2 に繋がった後、パッチケーブルもこう繋がりますよね。するとどうでしょう、でっかい輪っかができてますよね。これはね、結構落ち入りやすい罠なんですよ。もしパワーサプライがフルアイソレートならこういうのを気にしなくてもいいんですけど、そうじゃない場合 DC ケーブルの合わせ方はかなり気をつけないといけません。特にペダルのジャックって各メーカー位置がバラバラだし、上にあるものも横にあるものもこのボードみたいに混ざるじゃないですか。だからこそ余計に気をつけなきゃいけないんですけど、このボードの場合は仮に上の2本がこうやって入ってると仮定すると、こうやって下から通すだけでも輪っかが小さくなりますよね。これが前回の動画で話した無駄に長い配線を使わないのは最短距離で配線するのとイコールではないという話です。意外とこういうのって見落としがあるんで、ぜひ皆さんももう一度見返していただければと思います。ご応募ありがとうございました。続いて4枚目は小助さんのボードです。この方は第2回の診断会で一度診断させていただいた方なんですけど、今回はそのリベンジということでご応募いただきました。文句の付けどころがあれば何でも来いやとあえて挑発的に言わせていただきますってコメントをいただいたんで、じゃあお望み通りにと行く前に前回のボードも見ていただきたいんですけど、前回のボードがこちらですね。前回はこのチューナーの向きにツッコミを入れさせていただいたんですけど、今回のボードはそれも修正されてて表面は問題ないですね。でもね、問題は裏面なんですよ。これは性格の問題だと思うんですけど、ここのピロってなってる感じとか DK はイーってなって体かゆくなるんですよね。まあ強気に出るんだったらこの辺完璧にしてからかかってこいよって思っちゃいますよね。あとこれは演奏に支障があるわけではないんですけど、ガチでツッコミを入れるならここ、結束バンドの切り方なんですけど、こんなに残して切っちゃうと切り口で指切りますよ。おそらくここ以外にもルーズに切ってるところってあると思うんですけど、これほんと怪我につながるんで、結束バンドは根元から切るように気をつけてください。でもね、この方いいところもあるんですよ。ここに KIPVAC9 が入ってるんですけど、これは当チャンネルの動画を見て即決で買っていただいたみたいです。 KES さん見てますか、やりましたよ。まあ強気に出るにはまだ早かったかなということで、再リベンジお待ちしてます。ご応募ありがとうございました。続いて5枚目はジューンさんのボードです。こちらは初めて組んだボードということでお手柔らかにいきたいんですけど、まず1番目につくのはサイズが合ってないところですね。いやいや、うまく収まってるじゃんと思う方もいると思うんですけど、サイズが合ってないと断言できる根拠があります。それがパワーサプライの位置です。パワーサプライは必ずしも左上に置かなきゃいけないというわけではないんですけど、ワウペダルの上に置くのはいただけません。というのはワウは使ってるパーツの影響で一番ノイズを拾いやすいペダルになっていて、 DK もまだ詳しくは話せませんが、つい最近ワウが拾うノイズに悩まされた事件がありました。なのでこんなところにパワーサプライを置いてしまうと高確率でノイズが乗ってしまいます。といってもフリーザ等のパワーサプライは品質がいいんで、この状態でもノイズは乗らないと思うんですけど、じゃあこの状態を立たそうと思ったところで配置替えはできなさそうなんで、これはサイズが合ってないと言わざるを得ません。あと背面も見ていただきたいんですけど、ちょっと色を分けて配線を描いてみましょう。赤がパッチケーブルで青が DC ケーブルなんですけど、バッチリ輪っかができてますよね。こちらは3枚目のディアさんのボードと同じで、ここの配線の通し方をこう変えてやるだけで輪っかは小さくなるんで、最短距離になるようにとか配線しやすい感じでケーブルを通すのではなく、輪っかができないことを一番に考えて配線してみてください。ご応募ありがとうございました。では今回最後のボードはイソギンチャクさんのボードです。 DK さんの動画は全部見てますってコメントをいただくと診断しないわけにはいかないですね。でこちらのボードなんですけど、見るとあれ動画で解説し忘れたかな、いやちゃんと解説したはずなんだけどなって思っちゃいますね。一番気になるのは皆さんもお気づきの通り、ここワーミーの位置です。これだと踏みにくいですよね。もしかするとフラッシュバックもワーミーも手前に置きたかったけど、踏む頻度で考えて仕方なくワーミーを奥に置いたとか事情はあるのかもしれないんですけど、だとするとこれはボードサイズが合ってないと言わざるを得ないんですよね。っていうのがこれはボード構築の鉄則だと思ってるんですけど、ボードを組む際はまず足で操作するものを一番手前に全部並べます。この時操作するといってもスイッチを押す程度なら一番手前じゃなくて2段目に置いてもいいんですけど、特にペダルものと呼ばれるワウペダルやボリュームペダル、あとワーミーなんかは2段目以降になると操作に支障が出るようになるんで、全部手前に並べるのが基本になります。その観点で言うとこのボードはそれができるほど横のスペースが空いてないんで、サイズが合ってないってことになっちゃうんですよね。とはいえサイズを合わせようと思ってもこのボードかなり大きいじゃないですか。おそらく800とか900くらいのサイズかなと思うんですけど、これ以上になると運搬が大変になりますよね。
じゃあボードサイズを変えずに対策するにはどうするかというと、例えばフラッシュバックは MIDI に対応してるんで、スイッチャーを MIDI 対応のものに変えて直接踏まなくてもいいようにした上で2段目以降に持っていくっていうのも一つの方法だと思います。あと使い方にもよるんですけど、フラッシュバックをこの辺りに持ってきてスイッチャーと同時に踏めるようにすると、その分ワーミーを下に置けるし他のペダルも整理できるしでいいと思うんですよね。あとこのボードで気になるところはここのペダルですね。これこのボードのアウトプットを兼ねてるペダルなんですけど、このペダルが小さいからまだいいものの、こういう使い方をするとどうしてもこのペダルを左端にしか置けないじゃないですか。これが意外とボードレイアウトを決めるのに邪魔になるんですよね。実際このボードもパワーサプライがこの位置にあるのってこれのせいだと思うし、ここにあるせいでアダプタがペダルとか配線がいっぱいあるところの近くに来てしまってますよね。こうなることがあるんで、前回の動画では使うべきところにはケチらず機材を使いましょうと話したわけです。あとはアダプタの配線を束ねたものがここにあるとか、束ねてても端が思いっきり輪っかになってるとか、もうね、動画を全部見てくれてる方がこれなんで、きっと動画が分かりにくいんだなって反省してしまいますよね。今後過去動画はリメイクしてできる限り分かりやすくしていきますので、ぜひ見ていただいて、まずはお金がかからないところから修正していただければと思います。以上、第6回ボード診断会でした。ご応募ありがとうございました。さて、今回の動画いかがだったでしょうか。今回は第6回視聴者さんのボード診断会をやってきました。いやー、今回も力作揃いでしたね。ほんとこの企画大好評で、次いつやるんですかとか、なんなら毎週やれってコメントもよくいただくんですけど、今後も定期的に開催しますので、今回診断できなかった方もまた懲りずにご応募ください。あと今回もリベンジの方のご応募があったんですけど、これまで診断させていただいた方もリベンジお待ちしてますので、ぜひ皆さん次回もふるってご応募よろしくお願いします。ではこの動画が面白かったよとか、参考になったよとか、おいって言って、お前よくその見た目でバンドマンをモテてなんぼとか言えたな、俺なんて20年バンドやっててもと思っていただいた方は、ぜひチャンネル登録と高評価、Twitter のフォローもお願いします。動画作りの励みになります。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。